イエーイ、イエーイ、サブチャンネル、イエーイ。今日はね、大お買い物大会してきたんですよ。はい、なんか久しぶりにショッピングって感じだね。はい、そう、ショッピングしたんだよね。紙袋を両手わっさわっさに抱えて帰ったわけなんですよ。帰ってきた。こちらまだ商品来てない。最近商品紹介ごっこにハマっててね。こちらってすぐ言う。まあいろいろ買ったんですけどね。こちら、ウッティー。あ、ウッティー持ってきた。ウッティー、ウッティー。おー、ウッティー。ウッティーじゃん。俺の相棒。相棒か。相棒。ピヨン。ピヨン。今日、うん、ママとパパが、あなたにあるものを買いました。それは、おもちゃです。うん、てかね、ほんとやべえものが売ってたのよね。そう、やばいおもちゃが売ってたんです。シェーナペン。それどれですか？はい、これです。こちら、こちら。おー、こちらは何ですか？あ、2つあるんですけど、はい、こちら、ネフっていう種類の積み木。へえ。こちら、ね、値段が、こちら、値段がエグすぎて買った。アジオン。値段がエグすぎて買うってトミーみたいなことすんなよ。アジオン。いやでも冷静に、このただの本当に積み木ですよ。冷静に積み木がこれ16,800円。そしてこっちの積み木が見てください、36,000円。ありえない。おーおー。ということでね、36,000円の積み木と16,000円の積み木がどういう積み木なのか、そしてその値段分の楽しみさ、クリエイティブさがあるのかというね。理解できない。どうなんだというサブちゃんです、これは。何ですか？おもちゃ飽和状態ですね。でも実際見てこの形状の積み木、すごいね。この赤。あ、赤わかった。すごい。青。青。そう。これは？黄色。黄色。さあ、じゃあこれは？ポミー。ポミーになっちゃった？確かに相当羽っぽい髪型ではあるな。ちょっと一回こっちの積み木をちゃんと遊ぼう。そうだね。とりあえず今開けた積み木をちょっと楽しんでみよう。いいよ。します。これ16,000円の。ね、ギザギザの積み木。16,000円だって。いっぱい買った。なるほど。1,2,3,4,5,6,7,8,10,10。すごい。10ちゃんと数えられるの結構すごいと思うんだけど。すごいね。1。ねえねえ、ポンス、これなんと上にも重ねられるんだよ。ちょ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 、こうやって、そしたら、うん、こうやって今なんとなく並べて遊んでますね。はい。違うよ、違うよ。あ、こだわりがあるの？怖い怖い。こだわり？怖い。ね、しばゆって言って。しゃぶしゃぶしゃぶみたいになっとる。しやぶしやぶしばゆしやぶ。じゃあ、あやなん、あやなん、さあ、しばゆしやぶしやぶ。わかるけど、ちょっと見て。うん、こうやっていっぱいぐるぐるって、すごい、いっぱいぐるぐるって、ちょっと向きがね、こうやってやったら、ほら、ここ並べられるんじゃない。お、あの積み木なんですけど、これ並木。並木通り。面白いでしょ。うん、積んでください。ん、並木。いっぱいいっぱいだけど積んでください。はい、できれば。すごい。いっぱい。イエーイ。
でもこれをこうもできるんだよ。ほらこうもできるんだよ。こうやってこう、ほらこうやってこうやってすごいじゃん。できた。すごい。いざ、チー、チュー、ワン、エイ。わー。子供はこの積んだものを崩す。崩すとき、崩すためにやってるよね。うん、もう一回やる？そう。でもこの形で積み木を作ろうという発想はなかなかにすごいよね。確かに。こんなんでうまく組めるとは思えんもんな。でもなんかいろいろなパターンがね、あるんですよね、意外と。こうとかはいける。でそのままこうやってつなげるのができると。こうやってこれがブーこうこうパチンパチン、こうやってこうブーひらゆうん、おぉ、そうそうそう、そういうこと。ちょっと安らは無理なんだよね。お、それできるよ。すごいすごい。こうやってせっせんこう、これはこうもできるよ。こうあーむずいな。あ、ごめんごめん、おいしいな。おぉ考えて。おぉ、うわー、これはなかなかすごい積み木だな。あー、落ちちゃった。同時に2個をはめないとバランスがね。え？あー、むずいね。あ、じゃあもう一回。すごいね。ね、こうひねってごらん。こうひねってみると詰めるよ。そう。ね、うん、で、どういうこと？自分で考えて。どうやったらハマるかなって、こうかな、こうかなってやってごらん。こうな、こうかな、こうかな、そう、上手。赤。ああ。リアクションいい。どう。ここ。こっち。くるくる。こう。いったー。できたー。これ赤。赤、そうだね。あーでもなんか楽しそうだな、普通に。あーあーあー落ちちゃった、惜しいな。惜しいな。ということでね、この1万6千円の積み木は割といいね。こんな感じでね、楽しそうだね。いいじゃん、食いつきいいですね。これはもう形の珍しさのこのなんていうんだ、希少価値ですか。そうですね。こんな、こんな、これ積み木は見たことない。赤く、じゃあポンス一旦これは片付けます。次、木、次、木、こちら、こちら、じゃんじゃん、これはなんと積み木のくせに3万6000円します。ありえません。なぜこんなことがありえるのでしょうか。どういうことですか、これは。こういう形の積み木というね。はい。すごい、でもすごい芸術性がありますね。いくよ。あ、滑り台にし始めた。それはなかなかの発想力、いいよ。滑り台、この黒だけちょっと危ないから省きます。大丈夫、これちょっとダメ、手切れちゃう。見て、赤。すごいね、面白いね、こんな顔。いっぱい出てきて。うん、いっぱい出てきて。楽しいね。見て。うん。ああ、惜しい。惜しい。怖い。じゃん。あら、綺麗。綺麗。虹だ。いっぱいバラバラ、バラバラ。
らになっちゃったっていうね、これが3万6000円の積み木なんですよ。いやこの直角になってるこういうのが長草が全然違うのがいっぱいあると。でもこれは意外といろんな積み方ができる。なるほどね、これがさ、この形で積むことでめっちゃ IQ 上がるとかあんのかな。ねえ、でもありそう。めっちゃそういうのがあるならこの値段出す価値があるのかもしれないけど、まだこの年代だとポンス一人に遊ばせたらなんかバーンとか言って足に落っこったりとかしたらちょっと痛そう。こっちよ、このゆっちはこれ、そっちがいい、こっちの方がいいんだ。そっちの方が良さそうだよね。ポンス、ポンスさん、うんちしたね。ポンさん、うんちしてます？うんちしたね、この匂い。あ、ほんとだ、顔ふした。さっき、おまるに入れたんだけどな。ねえ、ほんとに一回もまだ成功してないんですけど、トイトレが。すごい、見たことない。一応どうしてね。うん、どうぞ。もう一回やる？今、正式な遊び方ではないが。編み出したの？編み。編み。編みって。しばゆ？しやぶ。違うよ。しやぶ。もうちょっと大きくなったら、この積み木の珍しさがポンスにもわかるんじゃない？うん。ポンス。たし。まあこれからもね、私変なおもちゃ調査隊は変なキッズおもちゃを見つけたら買っていく次第でございます。ぜひお願いします。じゃあバイバイ。バイバイ。バイバイ。以上でした。以上でした。変身。変身。変身。